極楽インコは、オウムモクオウムカに属する鳥。オーストラリア東岸のクイーンズランド州から、ニューサウスウェールズ州北部にかけ、生息していた。全長30センチメートルほど。体色は、頭部と胸が、青緑色。背が、肺褐色。額が赤く、目の周囲には、黄緑色の輪。羽には大きな赤い斑点があり、お葉は青。アリに産みつけられた卵ククインコの名は、 姿の美しさからつけられた。極楽インコを飼うことはイギリスで大ブームになったが、繁殖するまでには至らなかった。極楽インコは飼うのが難しく、短期間で死んでしまう上、アリずに巣を作るという習性があったのである。1894年以降、極楽インコを飼ったという記録はなく、野生の個体も1915年までには姿が見られなくなった。 観賞用としての乱獲に加え、牧場や移入動物によって、極楽インコの生息環境が破壊されたためである。1921年に一組のつがいが発見され、1927年には卵を返すところも確認されたが、やがて巣を放棄して姿を消した。卵はみなっていた。それ以降、極楽インコの姿を見た者はいない。ありがとうございます。